い、では今日はですねアダルトビデオっていうものの撮影があるんですけども、撮影のメイクが崩れないから見たいっていう意見が多かったのでメイクしていこうと思います。でもね、これだけ言っとくんだけど、私はそういう撮影だからといって特に何か変えたりはあんまりしてないので、崩れないためになんかやってることとか、あんまりないけど見てください。まずスキンケアをしていきます。私はね、家でね、美容液と乳液、先行型乳液だから乾燥しちゃうから、そこまでやってるの。アルビオンのフローラドリップっていう化粧水で、これでもね、冬ぐらいから使ってるんだけどね、冬の乾燥してる時に使って感動した商品なんだけど、夏もクーラーとかで乾燥するからこれを塗ってるの。家出る前に乾燥するじゃん、この移動中に。だからなんか半分までスキンケアをやるっていうこだわりがあるの。下地を塗っていきます。これももうずっと紹介し続けてる SK2 の CC クリーム。これは日焼け止め美容クリームということで、日焼け止め効果もめちゃくちゃ高いし、美容クリームにもなってるので、長時間撮影の日はね、肌をいたわろうということで私はこれを塗ることが多いです。でも下地は少なめに塗るのがいいかも、崩れないためには。今多めに塗りますよね、ごめんなさい。こんな感じでね、スポンジでね、余分なものをね、取り除くんですよね。この私が使っているいつもVDL の VDL、これも何回も紹介してるから大丈夫。ミントこれね、ファンデーションも比較的薄めに塗りますね。はい、今、ファンデーションとコンシーラーを塗り終わりました。こちらのいつも使っているコスメデコルテのフェイスパウダー11番を使っていきたいと思います。こちらはですね、コスメデコルテのフェイスパウダーの中でも、ツヤっとキラッとラメ感が入っていまして、こんな感じで、マットにしたい時はこのラメ感でちょっとツヤ感を出すという感じで塗っていきたいと思います。こういう撮影の日はたっぷりめに私は塗ります。もうこんな感じでね、でこちらも毛穴に押し込めていきます。昨日カットしましたクーです。こちらのバンダナを巻かれております。とても可愛いですね。まずシルコットで唇についたファンデーションを拭き取ります。ちょっとね、唇の色がないので若干だけこちらのアミューズのリップ、こちら韓国のやつですね。こちらとても可愛いです。グロスみたいな、なんか色もつくみたいな、そういう優れた商品です。カメラってさ、なんか自分が思ってるより変に映ってくる時とかもあるじゃん。でもさ、初めてそのカメラに映った時とかは絶望的なブスでびっくりして学校とかでさ、もう可愛いとかさ言われたりして、そんなことないけどとか言ってさ、ちょっと可愛いんじゃないかなとか思っててさ、で初めて宣材写真みたいな、プロフィール写真みたいなの撮ったのよ、昔そのアイドル時代に。そしたらさ、マジネズミ小僧みたいな顔してて自分の顔ってこれなんだって思って自信なくした。でも確かに正直あれが誰ってことでも私自身もあの時誰って思ったもん。じゃああの時もあんなじゃなかった？あんなじゃないの。ネズミ小僧じゃない。ネズミ小僧じゃなくて、撮影の日に意思がなかったから、こうしたいっていう、もうされるがままで。でもそうだよね。前髪とかもさ、私さ基本下ろしてるじゃん、こうやって。今もだけど、でもずっとそういうスタイルでやってきてんの、小中高。でもなんか謎になんかめっちゃ分けられたの、前髪を。こうやってなんか私のこうやって前髪をこんな感じにされたのね。その時はさ、やっぱ中学生だったから、もうすんごいのよ、整ってなさが全体的に。いろいろカバーしてなんかいい感じってなってたんだろうね。笑ってくださいとか言われて、私笑った顔嫌いだったの、自分の。でその時なんかもっと歯並び悪かったから、もっと笑いたくなくて、なんかみたいな感じの顔してたの、ずっと。そしたらなんか笑ってくださいって言われて、なんかみたいなで、角度をなんかつけよっかみたいな感じで言われて、こうかなみたいな。自分の頭の中でも絶対これ違う、なんか絶対変だよみたいな、分かるじゃん、そういうの。どうしたみたいな、どうしたみたいなすごい言われて、いやちょっと私も分かんないみたいな。2個目の洗剤ぐらいから
すごいちょっとマシになった。高1でさ、なんか私カラコンとかも知らなくて、あ、初の洗剤は何もつけてない。そうで、なんかでも周りのさメンバーとかみんなディファインとかつけててつけてたのさ、そうこんなものがあるんだと思ってっていう初めてのカメラ撮影の思い出、すごい苦い思い出だから言えることは、自己プロデュースって大事だし、人は変われる逆に自己プロデュース下手だとあそこまでブスになれるってことも分かった。自分の最下層を見た感じ、あの写真全然メイク映ってないの。でも今ね、あれアイシャドウ映したでしょ。ちょっとねルム&のパレット、の一番薄い色なやつだけで、もうここしか減ってないもん。その後はエレガンスね。そう男系からね。エレガンスはもう本当に万人受けという感じで、こんな感じにこの2色、エレガンスアルモニーアイズ2番5番です。こんな感じのアイメイクでナチュラルに見えて、意外と目を拡張してくれてます。それもう売ってないですよね。こちら売ってないんですけど、イニスフリーとフィラのコラボですね。これ気に入ってるんです。薄くていいんですよ。こんな感じでそこが見えてもないですね。これラカのジャストチーク05番ですね。これ可愛いよね。はい、私も持ってます。エクセルグラデーションチーク GC03 番、こちらの色が私が好きなカラーです。まずはね、マスカラ下地ですね。エレガンスのカールラッシュフィクサー、これは前もおすすめしたんですけど、とても良い商品です。こんな感じでね、根元から塗って、ウォータープルーフがいいので、これクリオのキルラッシュスーパープルーフマスカラロングカーリング、これはね、こうやって先が結構細めで塗りやすいです。はい、爪楊枝はまつげに使いたいと思います。どうやって使うのかというと、こんな感じでね、ダマになっているところをスッとね、シュッとセパレートしていくんです。こちら、こちらのルナソルスキンモデリングアイズ01番で涙袋を描いていきます。上のこ2色をこれ立って、マスカラができました。アイラインを引きます。こちらの細いヒロインメイクのシャープライナー、ロングステイシャープライナー、これは細くて描きやすいです。これはですね、まずこの目頭の部分に入れて、で目尻、これを伸ばします。こうすることによって目の横幅が出て目が大きく見えます。はーい、できました。こちらのキャンメイクのシェーディングパウダー04番でスススススッと取って、ここの次はこの顎のラインにもシェーディングを塗っていきます。もうこれもいつも使ってるトゥークールフォースクールのシェーディングを、撮影の時は結構いっぱいシェーディングを塗って小顔に見せます。でくるくるね馴染むように塗って、でこのハイライト、ローラ・メルシエのマットラディアンスベイクドパウダー、これをでこ鼻、シーカール、ツヤ感を、肌がねペタペタするのをね抑えた分、ハイライトでこう凹凸を出します。なのでハイライトは多めでね、最後にねリップの紹介なんだけど、これはねすごいね落ちなくていい商品。こちらのクラランスのウォーターリップティント、これもすんごいいいんですよ。これね、色はねあんまりね色の種類はないんだけど本当に落ちない。これをまずこうやってね塗るじゃんね、これをねこう結構ピンクだね、
リップとか何も塗る前とかの方がいい。唇がなんかちょっとかさついてるぐらいの時に私は塗る。こんな感じでね、濃いんだけど、これの上にもう何でも塗っていいんです。私はまあこういう撮影の時はベージュ系のリップを上から重ねます。メイクは大体できました。じゃあ一回髪の毛あるからさ、バイバイ。はい、着替えました。最後にリップを塗っていきたいと思います。最後にもうちょっとね、このペリペラのマットリップインクエアリーブーステック4番塗りたいと思います。はい、メイクが完成しました。では撮影に行ってきたいと思います。バイバーイ。